我が動画を見たる子供たち、不浄なる妄想と燃えをもとう探求心を解放せよ。我が名が味噌汁、味噌汁日記を担う者。エンドレス。最後にね、グランガイアの最後のストーリーの時に味噌汁日記でなんか悪いやつはいなかった、みんなそれぞれ、まあルシアスは悪いやつだったかもしれないけど、みんなそれぞれに思いというか正義の力、正義の思いというか正しいことをしようとして活動していたんですけど、まあそれでぶつかり合ったりして、まあ結局最後勝った人が正義だみたいなノリにね終わったんですけど、改めてちょっと私はねルシアスのところを回ってた時にふとエンドレスの意味、これ全部のストーリーを見てからあれを読むと、なんとルシアスが本当はラスボスだよみたいなのを匂わされていたのではないかと思ってですね、今日はそれについて一個ずつちゃんとね見ていきたいと思います。みんなももしかしたらもうそんなの知ってるよって人もいるかもしれないし、改めて知らなかった人は楽しんでもらいたいし、知ってる人は改めて見て、もし私が違うこと言ったり解釈が間違ってるよとかこうじゃないのって思ったら、ぜひコメントとかで残してくれると嬉しいです。というわけで実はエンドレス見ていきます。まずはマクスウェルのエントレスから見ていきましょう。はい、こちらですね。まずはマクスウェルのエンドレスからちょっと紐解いてみましょう。我が創造たる子供たちよ、不浄なる記憶と破壊をもとう打診を解放せよ。我が名はマクスウェル、再生を担う者。これがですね、最初読んだ時にちょっとね、最初読んだ時はちょっと全く意味が分からなかった、何を言ってんだみたいな感じだったんですけど、最後まで見たら、なんかこの不浄なる記憶って何だろうって思って、不浄なる記憶っていうのは神様のルールは多分なんか神様同士会話したり、まあ絶対し一番上の人の命令は聞くとか、なんか神様ルールがあって、まあそれにのっとって神様は人を滅ぼそうとしたんだと思います。カルノマスタが人を滅ぼします、決定しましたって言ったから、ルールに従ってやったんですよ。だから神様的には別に悪いことをしたわけではないってことなんです。なんですけどルシアス様はもう神様世界を俺が牛耳りたいみたいな思いがあって、結局カルナマスターをやっつけちゃって人も滅ぼそうとして、4打数も自分が戦って勝てないからティースを人間の方にやらせて消しかけて4打数を倒してくれっていう風に言ったんですけど、まあ、その、ね、ルシアスこそが神の世界かでもちょっと悪だったというか、まあ、神様ルールを破った張本人ってことは、神様的にはルシアスが打診だったわけですよ。マクスウェルたちは4打診は人間的にはルシアス様にこいつら打診だから悪いやつらだからって教えられたから4打診って呼んでるけど、神様ルール的には破ったのはルシアスだからルシアスが打診なわけですよ。っていうのを踏まえてみると、不浄なる記憶っていうのは何のことかはちょっと分かんなかったんですけど、もしかしたらこのルシアスがルールを破ったことがその不浄なることだったのではないかと思うんですよ。そのカルナマスターを裏切ったというか、そう思って見ていくと、ここの段階ではまだ分かんないんですけど、次のカルデスのところ、ゲートの光、暴虐なる神の力、これはゲートの光の力を持ってるのはルシアス様なんですよ。なんで暴虐なる神の力っていうのはルシアスのことを言ってるのではないかなと私はちょっとこの辺で思って、カルナマスター我らが道を閉ざすもの、この辺はちょっと私もよく分かんなかったんですけど、カルナマスターが我らが道を閉ざすものなのか、なんかカルナマスターの立ち位置がちょっとこの辺でね、私はちょっと謎だったんですけど、その辺はまだ解釈が甘いのかもしれないです。次ゼバルはエンドレスですね。光に抗い闇と結ぶ者たちよ、偽りの使用して真なる道へ進め、滅ぼすべきは打診、我に適する邪悪な存在。これがですね結構キーワードになってくるんじゃないかと思います。者たちよっていうのは多分人間のこの私たち春とか、まあ人間のことなのではないかと思います。この闇っていうのは私が思うにルシアスのことではないかなと思って、そこと、まあ、こう協力関係にある人間たちを偽りの使用してっていうのは多分そのルシアスが我々に嘘をついて自分は正しいよみたいなっていうのが、嘘をついてるっていうのが
偽りの死なのではないかと。でそのそれをまあ捨てて真なる道へ進め、滅ぼすべき私、私がさっきルシアスのことではないかって言ったんですけど、我に適する邪悪な存在、これは多分人間たちを騙されるがみたいな、もう真なる道、それを騙されてることに気づいて道を選べみたいな感じなのではないかと思いました。このゼバドアに適している邪悪な存在っていうのは、人間サイドは別に邪悪ではないじゃないですか。この四ナスを倒そうとしてるのはルシアスなんですよ、都合が悪いからとかで。だから多分適しているのはルシアスだから、ルシアスは邪悪な存在で悪だよみたいなことを言ってるのではないかと思いました。そして最後アフラディリスですね。この辺からあのザーグがストーリー上であの我々に真の事実を教えてくれたんですね。なんちゃらかんちゃらかんちゃらかんちゃらみたいな教えてくれたんですけど、絶望が全てを覆う、正しき神は滅び、打診が世にはびこる、等しき絶望を与えよう、人の子が望んだ未来を。これはですね、正しき神は滅びっていうのは、最後ザークが、正しき神っていうのは人を助ける神じゃなくて神様ルールを守る神っていう意味だと思うんですよ。神様的にね、カルナマスタが世界の秩序を保つために人間は滅びるべきだって決めたことは神様的には正しいことなんですよ。世界の秩序を守るのが使命なわけですから。で、その正しい神はあのカルナマスタで、それをルシアスが封印した。その意思を、まあそのルシアスの暴走を止めようとしている神は呼んだし、ってことは正しき神は自分たちとカルナマスタ様であって、ルシアスは裏切り者だっていうことを多分ここで言ってるんじゃないかと。で、脱身が世にはびこるっていうのも、多分自分たちがやられたら、自分たちが呼んだシーンが、そこで均衡を保ってるからこそ、ルシアスは、グランガイアを一人で支配ができないっていう状況だったんだけど、それで呼んだシーンを全て倒してしまったら、打診が、ルシアスがどんどん台頭してくるよ、みたいなことを言ってるのではないかと思います。はい。というのも含めて、ちょっとエンドレスを私なりの解釈で読んでみたら、そういう感じになりました。で、今ざっと私の解釈で四ナスのエンドレスを読んできたんですけど、まあ、簡単にまとめますと、神様ルールではルシアスこそが打診だぞ、人間たち騙されるな、でアフラディリスは良くないよ、私のこと倒したらやばいよみたいなのをザーグがすごい言ってたんですけど、まあ敵の敵は味方っていうじゃないですか。なんで話を聞いて多分まあ協力関係ではないけど組めたかもねっていうことだったんですけど、まあそれで多分ザーグたちはその優しい言葉じゃないけど、その敵、まずは敵じゃなくて話を聞いてくれっていうスタイルで来たのではないかと思います。3人やられてて自分だけだから、もうこれでは自分はルシアス打診の力を抑えることができないから、とりあえず話を聞いてくれっていうことを言ってきたのではないかと思います。このエンドレスから見て、実は私たちはザーグのところで初めて、わあマジでそうやったらびっくりとかって驚きましたけど、このエンドレスの意味をちゃんと考えてたら、もしかしたら結構早い段階で気づいた人も中にはいるかもしれません。私はこれに気づいた時はちょっと鳥肌が立ったのと、なぜ私はこの難しい文章を読もうとしなかったのかという後悔が、あと演出ね、演出をなぜいつも切っていたのかというのをね、結構後悔しましたただ私の中でこういう結論付けて読んできましたけど、分からない文章とかもありまして、例えばマクスウェルのエンドレスのこの不浄なる記憶っていうのは一体何のことだろうって思って、あと破壊をもとう、打診を解放せよ、こう解放していいのかって、打診が例えばルシアスだとしたら解放すべきなのかなっていうのもあって、ちょっとこの辺、この2文が私はちょっとどういう解釈で読んだらしっくりくるのかが未だ模索中です。あとはこのあれですね、カルデスのゲートの光、暴虐なる神の力、この辺は分かるんですけど、カルナマスターがみんなのことね、呼んだし、我らが道をってのは多分呼んだしのことだと思うんですけど、カルナマスターが我らが道を閉ざすものなのかって聞かれたら、なんかそれも違う気がするんですよね。なのでこのゲートの光、防衛となる力、カルナマスター、我らが道を閉ざすもの、この辺がね、ちょっとこの我らが道を閉ざすもの
イコールカルナマスターなのかなっていうのがちょっとよく分からなかったので、この辺も皆さんの解釈とかあればお聞きしたいです。あとはこの3番目ゼバルアからは割となんか結論に迫った感じの内容なので、なんとなく合ってるかどうかは別として、私的にはしっくりくる解釈かなって思いまして、あと4つ目ですね。アフラディリスの疑問なのは、打診が世にはびこる ひとしき絶望を与えようの後の人の子が望んだ未来をって書いてあるんですけど、人の子が望んだ未来っていうのは、まあ、あれじゃないですか、基本的に人が生きていたいっていう、人を滅ぼそうとする神を滅ぼすというか倒そうっていうのが、まあ、望んだ未来かなとは思ったんですけど、このね一文が分かんなかったんですよ。この上までは分かるんですよ。正しき絶望を与えようまでは理解できたんですけど、この人の子が望んだ未来をって何にどんな言葉にかかる願いというか思いなのかがちょっと私にはしっくり解釈が来なかったので、まあなんか皆さんもしこれを知ってる方は皆さんの解釈を教えてほしいですし、これを初めてそうだったの知らなかったっていう方はぜひこれを一度ね考えてみて、皆さんの解釈というか思ったこととか、これは実はこうなんじゃないかとか、いやこうなんじゃないかみたいなのがあればぜひ教えてください。もうあくまで私の中での解釈なので。というわけで本日のブレキューへの道クイズコーナー、問題お願いします。心の声、あ違う、それは違う、心はメアだ。再生の創造主、創造主への道、再生の、答え何ですか。なんかかすってますね。惜しい、なんうろ覚え感がすごかったです。あー悔しい、もう何回もやり直したんですよ、私スクショ撮るために。本当にブレフラの楽しさはエンドレスですね。エンドレス、じゃあねー。やあみんな、チャンネル登録の時間がやってきたよ。パソコンの方はこちら、そしてスマートフォンの方はこちらのチャンネル登録をタップしてください。ぜひチャンネル登録をして最新の動画をチェックラ